社会からあるから、でもよくあるよね、そういう仕事って言ってて、学校が出たのも、ちゃんとやってて、なんかね、そういうことになるかなと思ってて、日曜日とかね、すごい完全に地域の地域の人で、結構みんなでそういうのがすごい増えてきて、なんかそういうのがあるから、今はまあそう自分に合わせてなんか